今回はですね、レアリスのスピンベイトについてちょっとご紹介をさせていただきたいと思います。もうレアリスのスピンベイト、もう皆さんご存知だと思いますけれども、もうね、日本のみならず各国でね、本当にこう威力を発揮して、でかいバス、また小さいバスの数釣りね、こういった感じで皆さんが本当楽しまれて、また試合なんかでもね、使われていい結果を出しているというのがレアリスのスピンベイトでございます。さて、レアリスのスピンベイトについてどんなものかというのをですね、また改めてちょっとご紹介したい、思います。そもそもレアリスのスピンベイトというのはシンキングのプロップベイト、ね、シンキングのプロップベイトであって、ただ巻きでロールアクションでフラッシングをするというルアーでございます。ただ巻きをするとこうロールをしていく、まあジグヘッドのスイミングでシェイキングするときに、ロールを出しますね、コロンコロンコロンと。これをただ巻きでロールアクションを出すというのがこのレアリスのスピンベイトの第一の特徴でございます。シンキングということで、水面直下から中層あるいはボトム周辺までさまざまなレンジを攻略できる非常に万能なルアーというのがこのスピンベイト。90、一番スタンダードな80、60、こういうアワビ針のアワビの入ったアワビモデル、ちょっと扁平ね、ちょっと扁平のポテッとしたボディ、これがアルファ、ちょっと重め、ここにね G フィックスって書いてあります。 G フィックス、これがちょっと重たいモデルと思ってくださいね、ちょっと重たいモデル、これが80の G フィックスというね、さまざまなフィールドに合わせてさまざまなこのサイズを選んでいただいて、ベイトフィッシュに合わせて使っていただくことができる。また、重いものもあれば軽いものもあるので、どうやって自分でコントロールしたらいいかなというのを、まさにそのままアプローチできる、ね、そんなレアリスのスピンベイト、非常に魅力的でございます。はい、投げて巻いて、ね、小さいバスの数釣りあるいはでかいやつ、こんなのを狙っていただければと思います。さて、どんなタックル、どんなラインかっていうのもね、ちょっとご紹介したいと思うんですけども、80、これはね一番スタンダードなモデルなんだけど、これはね、例えばスピニングモデルであったらフロロの5ポンド6ポンドそのぐらいが一番いいと思います。フロロの5ポンド6ポンドね、僕の場合は、シーガーの R18 のフロロリミテッドの5ポンドを使ってます。で、あとベイトフィネスでも使います。ベイトフィネスだったら7から10ポンドぐらいがおすすめだと思います。ロッドの方なんですけど、ロッドの方だとだいたいそうですね、 ML から M クラスがベストだと思います。あんまり硬い竿でやられると、もう針自体が8番使ってるんで、やっぱ無理なファイトすると伸びちゃうね、ということで刺さりやすいですね、こういうフィネスチックな針使ってるんで、できるだけこう優しく取り扱っていただきたいと思います。60も何本もかけてるけど全然大丈夫なんでね、安心して使っていただければと思います。さて、リープの攻略はもうね、この 72α であったり90とか、ね、こういったモデルを使っていただければ非常にディープの攻略がしやすいと思います。まあ、そんな時はベイトモデルなんで、MH クラスかなで、クラス使っていただいた上で、ラインは12ポンドぐらいがいいと思います。あんまり太い糸はね使わない方がいいと思うんで、その辺ちょっと気にしながらやっていただければと思います。ということで、今回はねレアリスのスピンベイトについて、お伝えをいたしました。本当はね、フィッシングショーとかでねいろいろお話ししたいんですけども、まあ、この時なんで、ちょっとお伝えをいたします。はい、ということで、また何かわからないことあったらね、どんどん僕の方にメールとか送っていただければ結構でございます。はい、ということで、レアスピンベイトぜひ投げてください。